皆さんこんばんは。今日は水曜日、夜ありがとうございます。監督しました吉田稲尾です。一番最初のグランブーケっていう作品、2番目のホッタマル日和で音響演出をしてくださいました北田雅也さんです。北田さん、ありがとうございます。三沢さん、普段は福岡に住んでらして、東京で仕事があるときは来てくださるので、はい、本当にタイミングが、昨日来ました。あ、昨日、はい、来ていただいて、いや、本当に良かったです。ありがとうございます。いいえ、そんなにです。読んでくれてありがとうございます。で、そうですね、ちょっとお話しするのにちょこっとだけ、今回物販があるので、ちょっと紹介してもいいですか。はいはいはい、すいません。今日のですね、まずパンフレットですね。こちら、全作品 A、B 両方、今回2プログラムあるんですけど、両方に私すごいたくさんの文字を書かせていただいて、70ページぐらい写真と文字といろいろあるので、もし気になった方はぜひ撮ってみてください。あと、ホッタマル日和の、ブルーレイを今回書きました。前はちょっと DVD を出してたんですが、今回のすごいブルーレイでめちゃくちゃ画質がいいので、もし好きだった方はぜひ見ていただいて、あと今回ホッタマル日和の紙芝居原案もちょっと作ってしまいました。はい、よかったら、皆さん覗いてみてください。はい、でこちらロビー出てすぐ左のカウンターで販売してますので、よかったら手に取ってちょっと見てみてください。はい、じゃあ、早速お話を、はい、はい、始めさせていただけたらと思うんですが、北田さんと初めてお会いしたのは、ホッタマル日和っていう作品が初めてでした。で、その時私は実はホッタマル日和が初めて監督した映画で、それまで劇場で公開されるっていう映画を作ったことなかったんですが、初めて、作らさせてもらったので、この時に、北田さんが音響で入ってくださいました。そうですね、はいはい、なんか印象に残っていることがありますか。プロデューサーの方と2人で初めてお会いし、はい、来てくれた時に尺が20分か25分って言ってて、で僕の持ち時間が3日ぐらいしか他の作品が重なってなくて、ギリギリできるなと思ってお引き受けしたら40分を超えてきたので、そうでしたね、そういえば、はい、めちゃめちゃ焦ったし、確かに、あと最初にラッシュを見た時にこの人性癖がやばいなとそうでしたね、そう、はい、例えば紙芝居作ってスタッフの人にもこれ撮りますって言った時は多分15分ぐらいの短編になりますって言ってたんですよね。そうです、初めて会った時はそんな風に、確かに確かにって言って、ただそうですね、ただ長くなったことで作業時間が増えて、そのスタジオで効果音を取ったりする作業があるんですけど、監督と僕が話が全く通じなくて、何をするのかっていうのを延々と僕に電話で聞いてきて、そうなんですよ。で、別の作品のダビングをやりながら、こう、合間合間に電話するんですけど、なかなか納得してくれなくて、最初は1日しか作業がなかったから、僕はあまりわからない人に来てもらうと終わらなくなっちゃうかもしれないって、すごく心配してたんですけど、2日間撮れることになったので、プロデューサーさんに予算を出してもらって、で、1日目に日常的な音を撮って、その2日目に監督がずっと言ってたダンサーさんの音をダンサーさんが撮るっていう。で、1日目に、監督に何をするのかを見てもらうことができたのが一番良かった。そうですね。皆さん お分かりか分かんないですけど、私の作品全部撮影の時に動録がほぼできなかったんですよね。なんていうか、かなり近い音なので、肌を吸ったりとかプッて息吐いたりとかする音を
絵を優先して撮ってどうしても音が取れなくて、ほとんどだからラッシュっていうかオフラインの時はほぼ無音状態だったんですよね。でほとんどこれは後で録音入れなきゃダメだねっていう話になって、で北田さんがフォーリーをしましょうっていうことで、そうですね、そこで私は初めてフォーリーを知ったんですけど、そう、ただどういうところで何をするんだっていうのを監督が必要に尋ねていや知らなかったの、まあ、そうですね、ただ一回見たらすぐに分かってもらえて、うん、2日目は監督が率先して音を出してくれて、ダンサーさんたちも集まってきて、そのダンス関連の音とかを撮った記憶がすごいあります。そうですね、私もその初めてフォーリースタジオに呼んでいただいて、何をするところなんだろうっていうところからまず行ったら、まあそんなに大きい、ね、あの場所ではないんですけど、そこにすごいたくさんのものがあって、でなんか床とかもコンクリ、畳、土の床、あとこういうなんかカーペットの床みたいな、なんかこう1枚ぐらいの、各1枚ぐらいの床がブワーってたくさんあって、他にもなんかタンスとか机とかなんかバットとか、もうこの世のあらゆるものが集まってて、なんかここでなら多分世の中の音全て出せるんだろうなみたいな、それなんか魔法の小部屋みたいなこう印象だったのがすごい覚えてます、はい、監督をすっごい張り切って朝10時からむちゃくちゃいい音いっぱい出してくれてきてこんなに人間全力でずっと動けんのかなと思ったら3時半ぐらいに急にあとは僕たちが出そうと、あ今のすごい良かったと思いますっていう大きな人になっちゃってて、本当に子供みたいな感じがしました。いやでもすごい面白かったんですよ、なんかあの私今までそういうことができるって知らなかったので、絵を見ながら一緒に自分が動いて音を出せって、それが録音できるんですよね。まあ それがフォーリーなんですけど、はいはい、要はアニメーションのアフレコみたいなことなんですかね。そうですね、セリフを後で録音するのが、まあ、いわゆるアフレコって言われてたんですけど、うん、その効果音とか人間の動作音とかを後取りするのがフォーリーって呼ばれてるのかな、はい、他に適切な用語がなくて、あみんなフォーリーって思いながらフォーリーって呼んでる感じはちょっとあるんですけど、昔は効果アフレコって呼んでたりもしたんですけど、今はもうあんまり使わないかな。でもそう、それであの最初に北田さんのアシスタントの方が、はい、ちょうど多分なんか本当冒頭のシーンだったと思うんですけど、最初の方から音を取り始めて、はい、歌丸日和なんですけど、なんかこう精霊たちがピョンってピョンってこう飛ぶシーンがあったんですけど、はい、そこをやってもらった時に、なんかちょっと違うけど何が違うのかよくわかんないから私がやってみていいですかって言って、はい、でよってやってみたら北田さんがいいねって言ってくれて、はい、それでなんかじゃあ私とダンサーで音取ってみようってなった気がします。そうですね、僕自分もずっとそうやって音を取って作ってるにもかかわらず、すごいプロっぽい音があんまり好きじゃなくて、やっぱりみんな長い間やってるとハンコみたいな型にはまった音になってきてしまって、それを脱却するのが難しいから、だからいつも新人さんが入ってくると何にも教えないでまずやろうかって言ってやってもらって、で、あこういう音を出すんだって思って、そっから自分が勉強するみたいなこともよくやってたんですけど、だから石垣さんがすごいいいなと思いますね。あダンサーさんたちも本当に良かった。そうそう、はい、すごいおっしゃってくださってて、そうなんだと思って、ショックでしたねいや本当にダメだな俺って思いましたいや本当にでも北田さんがいいねって言ってくれるたびに、私たちもなんかすごい盛り上がって、じゃあもっとみたいな、すごいテンションがノリノリになってやってましたけどね。僕はその映像がわかんないんですよね、その
皆さんレオタードとかを着てきてたから音が出ないようにって、なんか見ちゃいけないような気がしたからこう僕は映像を見てたんですよ。いいねいいねっていう音ヘッドホンでモニターしてるんで音ははっきり分かるんですけど、みんながどういうふうに撮ってたのかは、映像の記憶は何もない。なんかダンサーにとってもすごい面白い体験だったみたいで、やっぱり自分じゃない体を見ながら自分がこうタイミングを合わせるっていうことがすごい新鮮、なんか、ある種の別のちょっと踊りみたいな感じはあったみたいで、なんかパーカッションっぽい感じですよね。うん、畳と足で、うん、息も出して、全身で奏でてみたいな、すごくいい音でした。ありがとうございました。いや、とんでもないです。じゃあそうですね、で堀田丸日和をやってて、でまあそこからあれが2015年ぐらいに実は編集再編集してまた出したもので、そこから3年ぐらい経ってですかね、グランブーケをお願いしたのは。はい、はい、グランブーケのなんかいきさつなんかちょっと、ここは面白かったみたいなところがあるわ。いや、お話しもらった時にめちゃめちゃ面白そうだなと思って、その美術館的な施設にスピーカーとスクリーンを置いて立体的な音響と体感デバイスで映像を見せるみたいな企画を持ってきてくださったので、ぜひやらせてくださいっていうことで、でセリフが全くないっていうことと、あと日常空間はないなかったからさ、そのちょうど大阪のカプコンっていう会社がフォーリーのステージ作ったばっかりの頃で、まだ物とかも何もない状態で、ちょうどいいからあそこ借りてやりたいなって思って、なんか気軽に申し込んだらカプコンさんは今までの歴史の中で外部の人間に自分の施設を貸したことが一回もないっていうことで、すごい倫理にかかって3ヶ月ぐらいかかって、はい、上の上の上の上ぐらいまで、そうですね、はい、でもそこで撮れてすごく良かったんですよ。その僕は結構早めに諦めてもう無理なんじゃないかなって、ああ、カプコンさんでも、そうですね、でも監督と僕の助手さんが絶対大阪行きたいでしょみたいな勢いだったんで、じゃあ待つかって言って待って、あとそこでカプコンさんが集めてたいろんな音を収集するための特殊な装置を使わせてもらって、あの黒い生命体の低音の音とかが取れたんで、あとハプティクスデバイス用の振動とかも、だからすごくタイミングが良かった。監督はいつもタイミングがいいなってよかった、はい、そう、皆さん、あのもともとグランブーケっていう作品は ICC っていうあの美術館でギャラリーで展示される、あ、あれなんていうんだったかな、そう、そういう映像作品だ、もともと映画館で上映するものじゃなかったんですね。で最初はあの触覚映画って言って、こう胸とお腹と背中にいわゆるスピーカーをもうつけちゃって肌に直接、それでそれをあの音を鳴らすとスピーカーって震えるので、その震える触覚と、音と映画と触覚で一緒に見るっていう触覚映画を作ろうということで始まっていました。でもその時点であの映像作品にする時から北田さんには入っていただきたいな、その鍵盤の空間の音の設計からお願いしたいなと思ってたので、こうお願いしてやっていましたね。なんであの時のその展示されてた状態っていうのは、本当にこうスピーカーがこういう風に部屋のこう端っこにあるというよりも、鑑賞者がたった一人で見るような作品で、すごい顔の近くにねスピーカーが6個ぐらいあって、でさらにもう胸とお腹と背中にこうスピーカーつけられて、こう羽交い締め状態、電気椅子に座るみたいな状態でこう見てもらうっていうものでしたね。でもまあそれがちょっとあの完全な状態で上映できなかったっていうのもあって、
まあ、私は映画館用にちゃんと上映し直したいなっていうので 5.1 チャンネルで今回、作り直させてもらった それも北田さんにやっていただいたっていう感じですね、はい、多分最初から 5.1 で作ってたらこういう音には多分なってなくて、ハプティクスデバイス用に撮って映像に貼ってた音とかもサブ波にミックスして出したりしたことで、なんかこう自分でもなんでそうなってるのかよくわからない、あの黒い、僕は黒ちゃんって言っちゃうんですけど、そうですね、はい、私が黒い塊って言ってるものがいつも北田さん黒ちゃん黒ちゃんの声で撮ってくれてます、はい、だからあれがどうしてこういう感じに仕上がってるのかはちょっとよくわかんないんですよね。たまたまにできてる感じ、狙ってやったわけじゃないのかなって思ってます、ね、そっかでもあのじゃあ私は結構もうどっちがどっちかわかんなくなってるんですけど、このデバイスで鳴ってた音っていうのはこう展示されてた時は聞こえてなかったけど、映画の中で聞こえてるってことなんですかね。映画の中では僕がその映像に対してハプティクスデバイスって使えるなって思った振動的なスタジオで撮った音を編集して貼ってたやつを ICC の技術の人がそのままコピーして自分の ED の機械で出してたんですね。はい。まあその強弱はつけてたんですけど、だからそのデータは自分のコンピューターにそのまま残ってたんで、それをサブ波とかあと全体から出したりして使ってるって感じです。なるほど。はい、本当に人の肌を震わせるためのそのための音も作ってて、それをさらに映像に乗っけたっていうのは大きかったってことですね。そうですね。だからダビング終わってスタジオの DCP ができた。DCP っていうのはそのシネマパッケージ用の企画なんですけど、それを作ってくれたスタジオの人が初号の時にヒューってきて、この作品の音がでかすぎて言ってましたよね。よく言われますね、中、はい、の人には標準でやるとこれ本当に合ってますかみたいな、大きすぎるからちょっと下げて出しますね最初みたいな感じで言われます。はい、すごい怒られたと思います。でもこれが普通なんですって言って、はい、もうそれぐらいの気持ち、なんて言うんだろう、やっぱり私の今回でも A プログラムはほとんどセリフがないものばっかりなので、そうですね、裏向けも持ってもらえるよりも最後の制度者も結構そうなんですけど、もうそう考えてて、やっぱ映画館で売るともうもう一人の出演者ぐらいの勢いだなと思ったりしてて、うん、すごい、いつも演奏いただくときにほとんど次には空っぽの状態なんで、それをまあ日々に音で満たすして、現実じゃないんだけど現実感がないと作品として受け取れないから、うん、そのまあなんでしょうね、その作品世界に合った音で映像にねじ込むみたいな、それでセリフもストーリーもよくわからないけど見られる作品にならないかなって思って作ってたのかな。うん、そうですね。でもかなりその音が言葉の代わりっていうか、音で物語ろうとしてるところはいつも私の中には実はあったりします。そうですね、そのグランブーケとかもクロちゃんがあんまり凶暴で邪悪の存在になっちゃいけないんじゃないかとか、うどういうさじ加減で作っていったらいいんだろうっていうのは監督にちょいちょい聞いて、その時監督の思いつきなのか、もともと考えてたのか、わからない答えを聞きながら答え合わせをしていったって感じですね。あ、そうですね。でも私結構グランドってホラー
の、なんだろうな、まあ、完全にホラーとは言えないかもしれないけど、ホラー寄りのものなのかなと思ってて、どんどん怖く、もう圧をかけていこうって思ってたら、北田さんが、なんか、ちょうど多分肉から麺を出す、麺が出てくる、はい、麺玉が出てくる音をなんか楽しそうにこうつけてくださってる時に、はい、これはちょっと可愛い方がいいですよね、みたいな。あんまり怖くしすぎるとホラーは良くないんですよ、みたいな。なんかそういうことをおっしゃってて、あ、そっかって思った。映画ってそっかって思った。なんか本当に怖く、本当に人殺すみたいな、そこのリアル持たせたら多分見えないのかもっていうのを、なんか、パッて気づいた気がしました。うん、監督の作品は映像だけ見ると結構恐ろしいから、あんまり本当に怖い音つけちゃうと、良くないかな。そこ不可とないユーモアが、うん、ある意味前編に漂ってるところもあるから、どっちかというとそっちを引っ掛けていって作りたいって。ホッタマルの時も柴田さんの歌のボーカルを抜くかみたいな話が仕事であって、それは絶対ダメって僕がちょっと半切れでそうでしたね、はい、そう実はね、なんかあれを音楽つけてる時はなんか柴田さんとちょっと攻防があったりして、はい、それでデモをつけることになったりしたんですけど、はい、はい、そうでした、そうでした、はい、やっぱり物語も物語性も明快に提示してないし、やっぱりこういう歌はないとダメですよみたいな自分としては珍しく主張して、でもせっかく北田さん来ていただいたから、なんか一言いや今日は見に来ていただいて本当にありがとうございましたありがとうございます、はい、吉野さんの作品みんなに見てほしいなと思ってたから、とっても嬉しいです。ありがとうございます。いや本当に私もなんだろう、こういう人がこういう方がいらっしゃるんですよっていうのをすごいこうお客さんにもなんか聞いて知ってほしいなみたいな、なんか私は本当に何だろう、北田さんと出会って映画の音作りがめっちゃ楽しいっていうことに気がついて、結構こういうなんか音を背負せな作品を作り始めたきっかけだったりもするので、はい、なんかもしこれから作れどうかなっていう方とかいらっしゃったら、ぜひ北田さんの過去の作品とかもいっぱい見て研究して、すごく本当に世界が広がって面白いと思います、音のことって。どうぞこれからもよろしくお願いします。はい、はい、じゃあありがとうございました。ありがとうございました。今日は A プログラムだったんですけど、明日はB プログラムでもうちょっとこう緩やかな、なんか緑茶でも飲みながらゆるゆるとこう世界の光を見つけに行くみたいなプログラムになってますので、よかったらそちらもいらしてください。ありがとうございます。